どうぞ、金子でございます。ということで、本日の食材がこちら。マゴチっていうことでね、それではこちらをさばいていく。はい、改めまして、本日の食材がこちら。マゴチっていうことでね、毎年この時期にはマゴチの動画上げるんですけども、この時期マゴチが本当にうまい。梅雨時期から夏頃、ここがね、マゴチの旬なんですよ。あと、照りゴチとも呼ぶんですよ。で、なんで照りゴチっていうかというと、照り込むほどに味が良くなると言われているから照りゴチっていうんですって。照り込むってどういうことだろう。多分手間をかければかけるほど美味しくなるってことかな。今最高に美味しいマゴチですけども、これ特にいいマゴチです。こんだけよく超えてるのはなかなかいないですね。ほら、厚みもすごいでしょうね。とっても綺麗でうっ血もしてません。しっかり脳天ついて神経も抜いてくれてありますね。血も抜けております。で、これまだ締めてから2時間ぐらいしか経ってないんですよ。なのでまだ身が生きてます。死後硬直もしておりません。なのでこちら1週間ほど寝かしたいと思います。で、寝かすときは内臓は抜いた方がいいので、内臓とあとエラも抜きます。鱗はついたまま寝かしますね。今日は軍手しますね。魚持つ方は軍手した方が安全ですんでね。そしたらまずお腹を割っていきましょう。逆包丁でさーっと入れます。で、ここら辺までいきます。そしたらここをこのエラの付け根外しちゃいます。で、ここに包丁を入れてって、こうエラが丸出しになります。そしたらエラを持って、で、エラ持つときも、軍手してないとダメですよ。めちゃくちゃ痛いんでね、エラって。ほら、こう引っかかりますよね。絶対下手にエラに手突っ込んでダメですよ。軍手してても、ちょっと気をつけないとダメです、これは。はい、こっちの付け根が外れました。そしたら反対側の付け根もこうやって落とします。はい、これでエラが外れましたら、ビビビビビッと取り出します。そうすると内臓も取れますんでね。卵でしたね。これも煮付けにして食べようかな。で、これ内臓もちゃんとこれ油ありますね。いい魚だ。そしたらここに血が入ってますんで、傷をつけて、あんまり身に傷がいかないようにね、この血の膜だけ切る感じ。こんな感じ。そしたら水を流しながらブラシで落としていきます。で、それと同時にこうぬめりもちょっと落としていきます。そしたら全体的に水気を切ります。ここでね、しっかり水気を落としておくのが大事。で、ここ、ヒレ邪魔なんでこれ切っちゃいましょうかね。このヒレはね、特に出汁は出ないんですよね。逆にちょっとぬめりが出てしまいますんで、これは取っちゃった方がいいです。はい、で、水気が取れましたら、僕はね、このお腹のところに軽くこう塩を振ります。そうすると身がキュッと締まって、身の中の余計な水分が出てってくれる気がしますんで、あんまり振りすぎてもいかんけどね、ちょっと振るといいと思います。で、振ったところにペーパーをしっかり引き詰めると。なるべくぎゅうぎゅうに。こんなもんね。そしたらさらにそこにペーパーを巻いて、ぐるぐるぐると。よし。ちょっと頭は出とってもいいや。で、これでラップをして1週間寝かしたいと思います。それじゃあ1週間後に移動。それでは1週間経過いたしました。さあ、1週間経過したこちはどうでしょうか。こちらが1週間熟成させたマゴチでございます。お腹も見てください。全然傷んでないんですよ。匂いも全然臭くないです。身もいい感じに仕上がってますね。僕この時期のコチものすごく好きで、特に僕のコチの好きな料理が煮付けなんですよ。なので今日は煮付けと、あと漬けにしてお茶漬けでサラサラっと食べようかな。今夜中なんで。そしたらじゃあさばいていきましょうか。そしたらまずはマゴチはこういうヒレがあります。で、このヒレがかなり痛いんですよね。すごく尖ってるんですよ。なので安全のためにまずこのヒレを落としてしまいます。頭をこうクッと持ち上げて包丁でこうカカカカって取るやり方もいいんですけども、自信のない人はこの尻尾の方からハサミでちょきちょき切ってください。そんなに硬くないんですよ。太い背びれではないので、ご家庭のどんなハサミでも簡単に切れると思います。ちょっとこの一番最後のここ太いので、ここだけ切りにくいかもしれないです。はい、で背びれが落ちました。そしたら裏をめくります。裏にも同じように鋭いトゲがありますんで、これも落としちゃいます。よし。はい、こんな感じですね。そしたら次に鱗を落としていきます。コチの鱗は結構細かいです。なので2回に分けて取っていきます。まずは鱗かきで大まかに鱗を取っていきます。鱗取るの気になる方はシンクで水流しながらやってもいいですよ。で、この横にもしっかり鱗ついてますんで、ここも取ります。で、裏側めくって、この白い方、一見鱗ついてなさそうなんですけど、こうするとこうちゃんと鱗ついてますんで、裏側も忘れずに取ってください。そしたら次はたわしで
残ってる鱗を取っていきます。仕上げですね。金だわしとかの方がやりやすいかもしれないですね。ゴシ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 と取ります。これやると残ってる鱗プラスこのぬめりも取れますので、仕上げはしてください。そしたら最終仕上げで包丁でこうやってガリガリガリとやります。意外と鱗ついてるんですよ。よし、いい感じ。そしたら水気を取っていよいよおろしていきたいと思います。毎年こっちは動画にしてるんですけど、骨の入り方がちょっと難しいのでおろすの難しいんですよね。でも簡単におろす方法ありますので紹介していきたいと思います。まずは頭取れそうなんでこれ取っちゃいましょう。この頭も霜降りしてお吸い物とかにするととってもいいスープできますんでね。で、マゴチは腹骨がないんですよ。腹骨がない代わりにこのあばら骨っていうんですか、ここがすごく変わった入り方してるんですね。なので普通に3枚おろしにしてこのあばら骨を取ろうとするととっても難しいです。で、そのあばら骨っていうのは肛門からこの上、ここについてます。なので割り切って一度肛門から落としてしまいます。こんな感じですね。こういう風に分かれました。尻尾の方とお腹の方で、こっちをお刺身にします。これはね、ほとんど骨がないです。ここに1本2本入ってる程度でほとんどないのでお刺身に向いてます。こっち側は煮付けにします。こっち側はもうお刺身に取る方法あるんですよ。じゃあ片身だけそのやり方やりましょうか。ここが背骨ですんで、背骨からまずこういう風に下ろしちゃいます。これ3枚おろしの完成。とても簡単です。3枚おろし自体は簡単なんですけど、こっからがちょっと厄介なんですよね。で、今日はこれカマもついてますんで、カマも落としちゃいます。これも煮付けですね。ここから柳包丁に持ち替えます。どうやって骨が入ってるかというと、こう普通の魚みたいにこう入ってないんですよ。こっからグググッとこう入ってるんですよ。この中に入ってるんですよね。こう普通はこう側面に入ってるんですけど、これは身の中に入ってしまってますので、普通にそれを取ろうとするとこっち側の身が全部なくなっちゃうんですよね。なのでこの背中側の身を落としていきます。ここら辺から骨入ってます。なのでここから骨に沿って沿ってでこう包丁を入れていきます。はい、皮ギリギリまで来ました。わかりますか？こんな感じです。そしたらここで皮を剥いじゃいます。よいしょと。一発で。はい、これで一柵できました。お腹の方はここら辺から入れて、骨がちょっと曲がってますんで、骨に沿って包丁を入れていきます。骨に逆らわないで骨に沿って包丁を入れていきます。で、ここで皮引いちゃいます。こんな感じですね。で、この時に腹側のここに骨が1本2本残りますんで、ここは抜いちゃってください。こうやってピッと、よいしょ、ピンセットとかでも抜けますんでね。これ骨です。はい、これで骨と皮だけになりました。これが一番簡単なマゴチのさばき方じゃないかなと思います。僕の独学のさばき方なんですけど、皆さんもぜひやってみてください。これ1個丸ごと煮付けにするとちょっと大きいので、まずカマを外します。で、骨は取らずに骨ごと切っていきます。ぶつ切りでいきます。こんな太い背骨ですけども、この白い筋見えますか？これ関節なんですよ。ここに包丁が入れば簡単に落ちます。関節に包丁を当てて簡単に落ちます。そしたら切り身に軽く塩を振っていきます。これで10分放置します。そうすると身の中の余計な水分が出てくれますんでね。はい、ではその間にパパッと漬けを作っていきましょう。まずはこちらおろしていきますね。マゴチはね、大名おろしで OK です。ここに背骨がありますんで、背骨の横に包丁を当ててビビビビビッとおろしてもいいですし、もっと簡単なやり方はこうペタンと置いてしまって、ここのちょい横、ここから包丁入れちゃう。これめちゃめちゃ簡単におろせます。これのやり方の方がいいかもしれないですね。で、こっち側も一緒。ビビビビビッと。で、多少身がついちゃっても大丈夫です。これも煮付けにすると美味しいのでね。はい、このようにおろしました。そしたらここでピンセットが登場。1、2、3本ぐらい骨が入ってますんで、それ抜いていきます。まずここ。1本。その上。ここですね。2本。ここら辺にももう1本ありますんで、はい、3本。3本目はちっちゃいです。はい、じゃあ次は皮引いていきますね。こっちの皮引きはちょっと難しいです。
このままビビビビって剥こうとするとこうもっこりしてますんで、どうしてもここの部分が切れてしまうことが多いんですよね。ちょっと一回やってみますか。調子いい時はね成功するんですけどね。もうほら怪しげな雰囲気でしょ。あ、ダメですね。ここお腹の方ついちゃってます。このやり方だとこうなっちゃうんですよね、どうしても。この場合はまたさらにこの尻尾の切れちゃった方から包丁を入れて、同じようにお腹側だけ剥くんですよ。こうやってピッと。これで綺麗に剥けるんですけど、もっと簡単にめくりたいという人は皮ついたままここで一回落としちゃいます。ピッと。そうすると一発で皮引きます。こっちの皮結構硬いので皮引き自体は簡単なんですよ。ただ厚みがあるんで、あの形で引こうとすると難しいんですよ。割った方が簡単ですね。では漬け用にカットしていきましょう。で、作り方はね結構いろんなやり方があって、この状態で一回熱湯にくぐらすんですよ。そうすると表面さーっと熱が入ります。で、熱が入ることによって漬けにした時に漬けだれが表面に染み込みやすくなります。でも今日は普通にオーソドックスな作り方でやっていきます。スライス。厚さはお好みですけど、ちょっと厚めが好きですね、漬けだったら。このぐらい。で、この時にどうしても取れてなかった骨とかこういう風に出てくる時ありますんで、こういう時は随時取ってってください。こっちは釣り人の間でも人気のターゲットなんですけど、釣ってきたはいいけどさばくの難しいっていう人多いと思います。ただとっても美味しい魚なんで、ぜひ皆さんチャレンジしてみてほしい。僕はね、こっち釣りに行くんですけど、何分釣りがへったくそなんで、なかなか釣れないんですよ。船からだとね、結構釣れるんですけど、防波堤から狙うとなるとね、これ難しいんですよね。そしたら漬けだれを作っていきます。醤油、酒、みりん、砂糖、白ごま。で、そこに生姜。そしたらよく混ぜて、この中に漬け込みます。これで冷蔵庫で冷やしておきます。で、次はだし茶漬けに使うお出汁。今日はシンプルに昆布だしでいきます。昆布の戻し汁と昆布も入れます。はい、沸騰直前になったら昆布を取り出します。そしたらここで火を強くして沸騰させます。沸騰させると昆布のぬめりが浮き出てきますので、浮き出てきたものをすくって取っていきます。結構とろみがあるの分かりますか、これ。そしてぬめりがある程度取れたら、これでだしの完成。はい、そしたら煮付けを作っていきます。こういう風にこっちから水分が出てるの分かりますかね。これが身の中の余計な水分みたいですね。そしたらこっちはちょっと皮がぬめりがあって独特な匂いがしますんで、一度霜降りして臭みを落としていきます。お水を用意。そしたらお湯の中に入れていきます。で、軽くシャバシャバとして皮目に火が通ったら OK。あんまり火を通しすぎると身の中の旨味が逃げてしまいますんで、あくまでも表面に火が入る程度、さっとでいいです。そしたらこれは捨てて、煮だれを作っていきます。フライパンにお醤油、同等よりちょっと多めのお酒、で、お砂糖、で、火にかけて、隠し味に少し生姜も入れます。そしたらまごちの実を入れていきます。そうしたらタレをかけながらじっくりじっくり炊いていきます。はい、ではいい感じにとろみもついてきました。これでまごちの煮付けの完成。では最後にこちらの漬けですね。いい感じに使っております。そしたらこれをご飯の上に盛り付けていきます。はい、これでまごちの漬け丼の完成。はい、じゃあ完成。いただきます。よっしゃ、食べていこう。じゃあまずこちらのまごちの漬け丼からいただきましょう。最初はお出汁をかけずにこのまま。いただきます。うめえ。脂あるな、このまごち。まだ生きてるプリップリッとした感じの身じゃなくて、熟成させることによって、ねっとりと甘みの強い身質になるんですよね。美味しいわ。ほんじゃお次は昆布だしをたっぷりと注いで、ちょっと薬味もね、
こう乗っけて、みょうがと大葉、夏らしくさっぱりといただきたいと思います。いただきます。みんなこれはすごいよ。昆布だしとまごちのこの相性抜群。ね、この大葉とみょうが、これネギも入れちゃいましょう。これ薬味たっぷりで食べてほしい。このまごちと昆布だしの旨味に、この薬味の爽快感がプラスされてものすごく美味しい。次はこちら、まごちの煮付け。カマのところいただきましょうか。濃い口のタレにつけて、いただきます。口の中が幸せ。まごちのカマの実は結構繊維質なんですよね。でもこっちの実の方はとってもふわふわしてるんですよ。これ皮肌なんですけど、これ油があるの分かりますか？いただきます。うわー、うまい。まごちの煮付けは本当に美味しい。はい、ということで今日はこちらのまごちの煮付けと漬け茶漬けときましたら、お飲み物こちらでやっていきたいと思います。せーの、でん！ギガのやつ。今日はちょっと高めから落として泡を立てて、しっかり7対3決めていきたいと思います。よし、決まった。7対3ですね。いただきます。今年は釣りで狙いに行ってみるか。それじゃゆっくり食べていくよ。ごちそうさまでした。ということで今日は今が旬の天然の大きなまごちを使って煮付けと漬け茶漬け作ってみましたけども、いやどちらも美味しかった。漬け茶漬けはまごちじゃなくてもどんな白身でもできますので、皆さんもぜひ白身魚手に入った際はやってみてください。あれのね、ごまだれバージョンもあって、ごまだれでやったらまたそれはそれで美味しいんですよ。そのごまだれの漬け茶漬けバージョンもなんかいい白身が入りましたらやっていきたいなと思います。というわけで今日はご視聴ありがとうございました。バイバイ。